はい、それでは時間になりましたので始めさせていただきたいと思います。本日は、明大吉井先生の第2回目の講義ということになります。それでは吉井先生、よろしくお願いします。よろしくお願いします。ちょっと座らせていただいて、ですね、今回は、モジラスと御殿 MD の2回目ということで、内容としましては、開発体制ですね、開発体制、そして、どんな形で開発をしてきたのか、特に、モジラスは先週も申しましたように、プロジェクトと関連して開発が進んできましたので、そのプロジェクトの中で特に業者の方にですね、外注を何度かしております。そういった話を、みずほ総研の渡辺さんの話にもありましたけれども、外注発注させていただく側の、経験ですね、なんかも織り交ぜていけたらというふうに思います。そして、公開にあたって、あと、現在やっております普及活動とかですね、ユーザーサポートについて、最後に、今後の取り組みについてですね、簡単に触れて終わりたいと思います。で、途中に、開発の経緯でですね、行った研究例を挟んで、ちょっと話に、花を添えるような感じになればなというふうに思います。開発の経緯をまず述べさせていただきます。開発はですね、2004年から始まっておりまして、右にですね、その当時の、開発の中心拠点ですね、それとあと、どういったですねプロジェクトが走っていたか、どういったプロジェクトに、乗っかってプログラム開発を進めてきたかっていうのが示してあります。2004年当時ですね、分子研に、ありました、岡崎先生、現在明大の先生ですけれども、岡崎先生の、グループにおいて、グループの当時、ポストクとしておりました、岩橋さん、今、分子研におられますけども、それと私の2人で、開発を開始しました。で、まずは、汎用 MD ですね、を作ると。これは、並列化とかですね、難しい話抜きに、まず、どんな分子でも流せるような、普通の汎用 MD を作りましょうということで、いろんなアンサンブルを実現する数値積分、あるいは、相互作用部分ですね。で、一番面倒なのが IO ですけども、こういったものを、作ると。それまでに研究室に転がってたプログラムも、ありますので、そういったのから、プログラムですね、の、プロトタイプのようなものを、構築するというようなことを行いました。で、まずシングルコアで走る汎用の MD プログラムを作成するということを、始めました。これは、半年ぐらいでですね、かかりましたけども、一応動くものが作れて、これで自分たちの研究もですね、始めれるようになったということです。で、研究にあたって、その他の、方法ですね、MD の方法が必要になってくるというので、その皮切りに重エネルギー計算の、方法を、プログラムに埋め込むといったようなことも行っています。で、この年度、2005年頃だったと思いますけども、FMM も、実装をしました。で、その後、現在中心となってます、安藤さんがですね、合流されまして、で、このソフト、モジラス、入出力がですね、非常に、汎用とはいえ、あまり洗練されていなくて、MD 動かすまで入力を作るのに非常に時間がかかったので、イグニション、今はナノイグニションと呼ばれている、入力作成ソフトですね、ツールを作成しました。で、ポテンシャルをですね、それまではチャームと呼ばれる、生体分子によく用いられるポテンシャルを、用いることができるようにしてたんですけども、OPLS に対応させるといったようなことを、当時メンバーの、山田さんとが、担当されました。で、モジラスと命名されまして、で、ここまではグループの中のメンバーでコツコツとやってたんですけれども、徐々にですね、実際に、成果をですね、要求されるようになりまして、領域分割をして、並列のマシン、当時、分子研にも、
並列のマシンが入ってましたけども、そのマシンで、バリバリ流せるようなソフトに書き換えていくということで、領域分割をし、MPI 並列をしなきゃいけないという、なんですかね、ミッションが、出てきまして。で、ここらで、日立のですね、方、当時、は、日立のですね、橋本さん、樋口さんという方と一緒に、コードの並列化、領域分割化を進めました。ご存知のように、領域分割にしますと、プログラムの中身がですね、大幅に、変更しなければいけないというようになります。それまで、もちろん、その並列、MPI 並列のためですね、その、一つの、変数をですね、複数の、ノードに流れるように、分けるなんてことは、プログラムの中でしてませんので、そういったのを、書き換える作業ですね、この日立の方と、あと安藤さんが中心に、行われております。で、この2007年の春ですかね、ここで、慣れ木が、一旦終了したんでしょうか。で、確か、この年だったと思いますけども、で、その後、グランドチャレンジというふうな形で、プロジェクトの、形が変わりまして、で、次は、その、ケースワコンに向けて、ケースワコンで流せるソフトの開発ということになってまいりました。で、具体的には、ハイブリッド並列ですね。MPI と OpenMP のハイブリッド並列ということで、ここでは、日立から、その後の、その、実際に、マシン供給するベンダーとなります、富士通のグループに、バトンタッチというかですね、そちらの方に今度は、外注をお願いする形になってまいりました。で、岡田先生も名古屋大学に移られてですね。で、この名古屋大学で安藤さんを中心にプログラムの開発が進んだと。私はこの時はもうそのグループから離れていましたので、FMM の改良とかですね、そういったのでは、外部からサポートしてましたけども、メインには安藤さんが担当されて、外注なんかも、の対応なんかもされておりました。で、2011年で K の、使用開始と、K にて、モジュラスを使うということが、始まったわけですけども、これは前回の終わりの方でも申しましたけども、この段階でですね、K を、使ってよろしいと言われた段階で、K ではほとんど流れてません。まともな MD は全然できなくて、1ステップ間もまともに流れないような状況で、K に突入してしまったと。これはやっぱり、並列、普通の並列か超並列になった時の難しさがあって、それと、プログラム自体はですね、実際に研究で使うっていうフェーズまで行ってなかったので、この当時の並列化されたモジュラスですね。ですので、まだまだそのダメ出しができてなくてですね、バグをたくさん含んでいるような状況で、開発を、続けておりました。しかし、K でもですね、本計算をするようにという圧力ですね、特別利用がありましたので、それに対応するためにちゃんと計算できるようにということで、プログラムのですね、デバッグと、あと、パフォーマンスを上げるような努力を、2011年、12年頃に行い、それで本計算に突入していったというような次第です。で、プログラム自体は2013年に公開されております。開発については、こちらにありますように、名古屋大学の、岡崎進先生がですね、中心と、なられてますけれども、実作業としましては、安藤さんが、中心。で、開発の当初のメンバーとしては、私と、分子研におります、岩橋さんですね、が、2人で最初に立ち上げたというような経緯です。あとは、その他、開発の経緯で関わられた、金沢大学の、グループ、川口さんが名古屋大学におられましたので、その時に、関わっておられたというのが大きいです。それと、あと富士通の、方々ですね。特に、この市川さんという方は、この後説明しますけども、通信ですね。通信で、かなりその、テクニカルなことをですね、いろいろとモジュラスの中に埋め込んでいただきまして、ベンダーとして持っている知識プラス、この市川さんの、個人的な凄さで、通信がですね、かなり洗練されたものになりました。あとは、南さんですね、理研の、南さんにも、重要なコメント起用をしていただいています。
で開発体制なんですけれども、まあ、今回のですね、このモジュラスはプロジェクトとつながっております。ですので、プロジェクトの、で、成果をですね、上げていかなきゃいけないと。もちろん期限もあるということですね。まあ、しかしながら、その開発者はですね、まあ、当初は2人で、最初の、何年かはやっておりましたので、やはりですね、かなり無理がありました。さらに、我々も、サイエンス研究を並行して行わなきゃいけないので、なかなかですね、プログラム開発ばかりやってるわけにはいかないというような中でやっておりました。これはおそらく、多くの、この講義に関われている先生方も、一緒だと思います。で、もう、手に負えないっていう部分ですね。特に、人手はかかるけども、物理的な、素養などがそんなに要求されないような部分ですね、については、外注をお願いしました。で、これはまあ、定式化とか、あるいはその、プロトタイプのプログラムですね、については、自分たちでコーディングするということです。ただ、領域分割、あるいは、MPI とかですね、MPI 並列化、そしてまあ、K になってきますと、ハイブリッド並列が求められるわけですけども、こういったものは、もう外注で行っていきましょうという方向になっていきました。あとですね、最後、性能評価も非常に面倒です。マシンの特性や、様々なですね、詳細、マシンの、まあ、コマンドなり、あるいは解析ツールなどを使いこなせた方が、性能評価も、うまくできるというふうなことで、ここらも、K の場合は富士通の方に随分手伝っていただきました。で、まあ、外注なんですけれども、まあ、月並みの話になるかもしれませんし、あと、まあ、これまでの先生の話の中にも少しありましたけれども、流れとしましては、外注というのはですね、まあ、何らかの機能を外注したいってなりますと、当然、まず、業者の方に、依頼できるかどうかっていうのをですね、事前打ち合わせから入るわけです。まあ、この前に、どこが対応できそうかっていうようなですね、情報を、まあ、同業者から、他の研究者で外注したことのある人から、まあ、聞くっていうのも非常に重要です。大手のベンダーの、ソリューション部門じゃなくてですね、小さな会社でも、スキルを持っておられるようなところもありますので、そういったところにも、仕事をお願いすることも、これまでありました。今日お話する内容は、大手のベンダーにお願いした話ばかりです。まあ、事前打ち合わせをしまして、依頼内容についてですね、対応できそうかどうかっていうのを、まあ、プログラムを見ずにですね、まず最初相談しまして、まあ、向こうが持ち帰って検討して、で、いけそうだというふうなことでしたら、もう一歩踏み込んで、まあ、場合によっては発注する前にプログラムを、見ていただく、直接見ていただいて、まあ、内容をよく理解してもらうというふうなプロセスもあったりします。ただし、プログラムポンとですね、何もなし渡しますと、その後いろいろ問題があるかもしれませんので、まあ、守秘義務契約のようなものですね、秘密保持を契約してもらって、プログラムを渡すというようなことを行うこともありました。で、まあ、まあ、先方とですね、話した内容について、まあ、発注使用書を策定しまして、具体的に発注するというプロセスがその後あります。まあ、この際にですね、どこまでお願いするのか、どこからどこまでお願いするのかということを明確にしておかないと、向こうも引き受けてくれません。当然ですけれども、プログラムっていうのは、なんですかね、これも、不備があるんじゃないかとかですね、言い出すと、向こうもキーがなくなるので、困るので、その発注内容ですね、については、明確に、ここからここまでというふうなことを、明記します。まあ、特にですね、最後ですね、まあ、品質保証ですね、ちゃんとしたものが収められてるかっていうのをどう確かめるかっていうところら辺が、曖昧になりがちですので、まあ、ここら辺も、詰めると。どういう、動作確認をしたら、OK というようなことを、まあ、明確に決めて発注します。まあ、明確に決めても後でいろいろ、思いもよらないことがありますので、まあ、その時はその時で柔軟に対応していただくんですけど、まずは、ここまでというのを明確に示します。で、その後、まあ、先方が、まあ、仕事を始めるわけですね。ただ、使用書を渡してですね、じゃあ、いついつまでに納品をお願いしますっていう形ですと、思い通りのものが上がってこないかもしれませんので、この後の作業についてはですね、かなり、インタラクティブに仕事を進めました。
実際にはですね、その大きな、まあ、ソフトの大きな部分の、改変でありましても、小さな部分ごとにですね、どんどん実装していってもらって、差し替えていって、テストランをして、で、まあ、性能が出てるかどうかの評価もしてというようなことを、途中でどんどん、繰り返していきます。で、まあ、打ち合わせもですね、かなりこまめに行いまして、こちらが、進捗の良し悪しをですね、常に判断、把握できるような形で、進めております。で、まあ、場合によっちゃっていうかですね、まあ結構あったんですけれども、その、まあ、受注側の方がですね、その我々の、いる場所にですね、まあ、いた場所が、先方が常駐しやすい場所だった、まあ、分子系の計算学研究センターであったり、あるいは、理系の系だったりですね、するんですけども、そういうところに常駐していただいて、その場で、まあ、なんていうんですかね、常時、コミュニケーションを取りながら開発するというようなことも、できました。で、まあ、ただ、具体的にはですね、並行して複数の人間、方に、作業していただいているので、時折ですね、発注元である我々と、先方請負側の、方のですね、グループ全員が集まってですね、マネージャーも含めて集まって、打ち合わせるというようなこと、それでまあ進捗の把握とかですね、問題の洗い出しなんかを、定期的に行っておりました。で、晴れてですね、すべての部品が、揃って、まあ、納期が近づいてきますと、まあ、納品していただくと。そして、作業報告書をいただいて、一応研修という形になりますが、まあ、それでは、大体、ことは済まなくて、まあ、プログラム皆さんも、作って、ご存知だと思いますけど、まあ、動かしてみますと、まあ、想定し得た、あるいはもう想定できないですね、問題が起こってくるかと思います。で、そういったのに対しては、ちゃんとアフターケアをしていただくと。まあ、あまり時間経ってから、これも不都合あったよって言ってもですね、先方困りますけども、まあ、常識的な期間内に、バグというかですね、問題があったら対応していただくっていうようなことは、やっていただいております。で、これやはりその、人対人の仕事ですので、先方のですね、特に担当者によって、うまく仕事が進む場合と、なかなか苦戦する場合があります。で、まあ、これについてはですね、苦戦した場合っていうのはですね、結局、まあ、人を変えてくれっていうふうなこともあるのかもしれませんけども、まあ、なかなか、そういう形にはならなくてですね、結局、まあ、こちら側というかですね、発注側がいろいろとこう、サポートというか、サポートではないですけども、まあ、なんでしょうね、助け舟を出しながら、仕事を進めていくというふうなこともありまして、これはかなり、誰が仕事をやっているのかという、気分にもなりますけれども、労を取られることがあります。またですね、当然ですけれども、これまで開発したことありますよ、あるいは似たようなことをこれまでやりましたといった場合にはですね、非常に仕事も早くですね、確かな結果を出してもらいます。もう、最初に、その納期自体もですね、かなり早くできますよっていうような場合も、ありました。ですので、一番いいのはやはり開発経験があって、これまで作ったことはあるというようなところにお願いするのが早いかと思います。で、プログラムをこれまでにその外注したのは、まあ、日立と富士通というふうに、申しましたけれども、日立の方は、比較的初期ですね、に、なりのプロジェクトの時に、お願いすることが多くて、で、領域分割とか、MPI 並列化と、初期の MPI 並列化ですね、に、当たっていただきました。で、この時は、まあ、お一方か、あるいは、たまにヘルプがあって、二方になられて、まあ、その方々は、まあ、もともと同じ分野ですね、分子名称をやってた方が、修士出て、修士じゃない、ドクター出て就職されて、あるいは、という方が、おられましたので、非常に仕事がやりやすかったですね。で、まあ、ソリューション事業の事業部の方であったり、あるいは、その SE の方で、まあ、こっちの仕事、こういった仕事も手伝われているというような、スタイルで仕事をこなしておられました。
富士通の方は、プロソリューションの方なんですけども、まあ、非常に洗練されたですね、高いスキルをお持ちの方が対応していただきまして、さらに経営についての、マシンの情報なんかも反映させながら、ハイブリッド並列化、SIMD の対応なんかも含めて、ハイブリッド並列化を進めていただきました。特に、通信周りでは、非常に通信回数も多くてですね、細かな通信が多くて問題があるプログラムなんですけれども、それを、高速化するようなですね、工夫をですね、いろいろ埋め込んでいただきました。まあそういった意味で、この、外注した時に対応していただいたのは、下に表がありますけども、これ渡辺先生の、みずほ総研の渡辺先生の、外注でこんなことができますよという表があったんですけれども、その中の、キーワードを、参考にちょっと並べたんですけども、データ構造の、設計ですね。領域分割なんかするとデータ構造変わりますので、その設計、あるいは、その処理ですね。どういった、処理であれば、並列化に向いているかとかいったことを、検討して、提案していただきました。そして、当然、プログラムの実装、デバッグ。で、これらを並列化、高速化するっていう、チューニングも含めてですね。というところ。それと、説明書ですね。プログラムのマニュアルなんかにも、関係してきますけれども、説明書の作成なんかも、手伝っていただきました。で、あとはテストランを行って、ベンチマークですけども、ベンチマークを行って、で、ベンチマーク結果を、論文化するというような時にも、協力をいただいております。で、データ構造って、じゃあどんなことをやってくれたのかっていう具体例をですね、ほんの少し、述べたいと思いますけれども、データ構造、もともとは、シングルコアで動く、シンプルなプログラムでありましたけども、それを領域分割で並列化するわけですね。下に、図がありますけれども、ちょっとこれは、メモリーの中を、イメージ、していただいたら、いいかと思います。具体的には何を意味しているかと言いますと、この青い部分ですね、水色の部分が今、実際に、一つのプロセスが見ているその MD セルの領域と思ってください。MD セルのある、領域を見てまして、で、その領域の中に、当然粒子が MD のセルですから粒子が入ってます。で、粒子が入ってるんですけども、その粒子のですね、粒子を、この場合ですね、2次元で16個、4×4 で16個の、小さいですね、領域に分けると。MD の、一部の領域をさらに、16個に分けてます。で、この領域の中の相互作用を計算、この領域の中にある粒子の相互作用を計算したいんですけれども、当然、ここの中に入っている粒子だけではなくて、周りの、外側の粒子ですね、の情報もいります。で、外側の粒子の情報っていうのが、グレーで示されている部分ですね。この領域の情報も、この水色のプロセスがしてなきゃいけないという、そういうシチュエーションです。で、これまでですと、もうこの、水色の部分も、グレーの部分も、一色単にして、一つの変数で座標を呼びに行く、持っていたりするわけですけども、それを、領域ごとにこう小さく分けてるわけですね、今は。で、この周りの、今仮にグレーの部分を袖の部分と言いますけども、袖の部分の、情報を、この水色の部分の、プロセスを持っていなきゃ、していなきゃいけないわけですね。で、この、粒子情報を今、すべてですね、一つの配列で格納してしまうという方法を、提案いただいています。これはこの方法はメタデータ法というふうに、名前を付けておられましたけれども、メタデータ化をすると。これはどういうことかといいますと、原子の座標とかですね、速度、力、セグメントのデータですね、MD に必要な、座標とか、あとはパラメータのデータですね。こういったのを、一つの配列にしてしまうということです。で、ただしその配列、一つの配列なんですけども、配列をですね、その一次元の配列を、この領域ごとに、区分けするというようなことをしています。で、一次元ですんで、この、まず Z 軸方向ですね。Z 軸方向に、
全部1次元でデータを持っていって、で、Z 軸の端から端まで行ったら次は、Y 軸方向に1個ずれてっていうような形ですね。Z 軸でこう、こうかな。こう、Z 軸行って1個端まで行ったら Y 軸にずれてっていうような、こんな形で1次元でデータを持つというようなことをしています。で、このプロセスにですね、それぞれのデータを割り振ることによって、メモリをですね、削減することができます。グローバルなメモリは、グローバルな配列は一切なくて、ローカルな、情報だけを各、プロセスが持つというような形にしております。で、このですね、Z 軸が、まあ、端から端まで行って、この端のところに何もない、空のものですね、色塗ってないところがありますけども、ここは、粒子が動いて増減しますので、増減した時の、まあ、あれですね、余白の部分ですね。もし粒子が増えたら、この余白の部分を使って、粒子を、粒子の情報を書き留めておく、そういう余白の部分を用意しながら、一次元の配列として、データを持ちます。まあ、したがって、まあ、データの中はですね、粒子の詰まっているところと余白、詰まっているところと余白っていうのが、交互に来て、まあ、一つながりのシーケンシャルなデータになっているということになります。で、この、メタデータのままですね、このシーケンシャルになっているデータのままで、計算も通信も行うというようなことをしております。この、だから、各スレッドが、各プロセスが、この一次元でデータを持っているという形になります。ですので、データのコピーですね。計算のためにコピーしたり、あるいは、まあ、バッファリングですね。なんかが一切行われない仕様になっています。で、まあ、実際には分子が運動しますので、その際には帰属を更新していくという必要はもちろんあります。こういったデータ構造にすることで、データ構造を用意します。で、このデータをですね、どのように通信するかといいますと、まあ、豆腐型の通信ネットワークですと、隣接通信に強いわけですので、その隣接通信を、フル活用するわけですけれども、データを、ですね、これが、通信のを示した模式図で、ある、まあ、ランク0っていう領域がありまして、この先ほどの水色で書いた部分がここでも水色で書かれています。こっちは物理的な空間をイメージして、二次元ですので、正方形になってますけれども、4×4 で16個の、サブセルからなる正方形になってます。で、このプロセスが持ってる、ランク0の、水色の部分ですね、ランク0の水色の部分が、隣の、プロセスですね。データを上げると、この赤の点々が、隣のこの袖の部分ですね、に、この矢印、ステップ1で行ってます。反対に同時に反対方向も飛ばせますので、こちらのランク1のデータが、ランク0の、左袖に行ってると。これが1番目ですね。これをすることによって、まずこの横軸方向のデータを、袖に詰めることができます。そうすると、一回やると、この横軸方向について細長い、一連のデータが埋まるわけですね。各プロセスごとに細長い領域が、データを持つことができると。そうしますと、次のステップとしては、この細長いデータを、縦方向ですね。Y 軸方向に、データを同じように飛ばすと、行き来させるということで、平面上のですね、データを、構成することができるということです。各、プロセスが、平面上にデータを埋めることができて、そして最後にそれを Z 軸についても同様にやって、3次元的なデータを得ると。こういう、まあ、豆腐の、アーキテクチャをですね、フルに、利用して、効率よくデータを隣接に飛ばし合うというようなことを、同時通信を行うということを行って、実装していただいております。そしてまあ最後にですね、このようなデータ構造を用意して、そのデータを処理するということにおいても、提案いただいたのが、まあこちらで、こちらの相互作用計算の
ループなんですけれども、ループについての説明なんですけれども、できる限り、やはりキャッシュに乗ったですね、粒子情報を有効に使うというようなことから、まあ、簡単に下に、コードが書いてありますけれども、相互作用の計算をですね、次の下にあるような30ループにしましたということです。まあ、注目するのはですね、先ほどの各、プロセスが持つ、プロセスが、情報を持っています。このプロセスが、プロセスの中の粒子、あるいは、袖に格納されている粒子の情報を使って、相互作用計算を行っていくわけですね。その相互作用計算の、効率化としまして、まあ、次のような実装をしてもらっているんですけども、粒子の30ループの中ですね、特に、内側2つがまあ重要なんですけども、まず1つの、ドメインを決めて、そのドメインの中の粒子の相互作用を計算すると。その時に、まあ、I 粒子と言いましょうか。I 粒子の、相互作用を計算するときに、周りの粒子の情報については、J 粒子ですね。もう一個の粒子、J 粒子と言いますけど、J 粒子については、一連する、先ほど、座標データが一続きになっていると言いましたけども、その一連する5個のセルの、サブセルの粒子について一気に計算をするというような、工夫を行っています。この一気に5個のサブセルについて計算することによって、この5個のサブセルのデータについては、キャッシュの上から溢れないということで、計算の高速化を行うというような工夫もなされています。まあ、このようなですね、ことを実際にその、お願いしてですね、実装していただいたわけです。で、まあ、先方のアイディア、提案なんかもあって、非常にうまくいったわけなんですけども、やはりこれまで先生も述べられておりますように、こういったですね、外注に頼るっていう、まあ、事情は、そういった、まあ、なんですかね、スキルっていう意味でも、大変、参考になるというかですね、ありがたいわけですけれども、その他にも、まあ、切実な問題としましては、やはり、ここにありますように、プログラム開発自体ですね、研究者、サイエンスの研究者には、論文業績として、なかなかつながっていかないと、まあ、業績の出ない空白時期が、出てしまうという問題があります。で、これは特に、学生はもう本来、あっちゃいけないわけですけども、ポスドクにとってもかなり、まあ、酷な話になってきます。で、さらに、こういうのに、まあ、手を染めますとですね、まあ、こういうのに手を出し始めると、サイエンス研究の方が、まあ、おろそかになってしまうと、サイエンス研究の方の片手間としてやるっていうには、まあ、負担が大きすぎるわけですね。おろそかに、なってしまいます。で、まあ、実際に、私自身、まあそうなんですけども、並列化とか高速化のスキルがですね、やはり最初ないわけですね。で、まあ皆さんもそうだと思いますけども、まあ、なんすかね、青山先生の虎の巻とかですね、あとはネット情報ですか、を参考にして、まあ虎の巻はなんか、ダウンロードするとすごいページになりますけども、まあそういうのを見ながら、テクニックを身につけていくと。いうような感じで、ちゃんとした教育は、まあ、これまで、この CMSI の特論があるから、まあ、まあ、初めてに近い状態なのかもしれませんけれども、まとまって教育を受けるということは、まあ、あまりなかった、皆さんなかったと思うんですね。で、そもそもだからなかなか興味も持てないというような、ことも多かったかと思います。そういうことで、やはり外注に頼らざるを得ないと。それともう一つは、プロジェクトの場合は、予算があるわけですよね。ですんで、その予算を、まあ、そもそも外注のため、まあ、取ってるっていうこともありますけれども、どっちが先かっていう話もありますけれども、そういった予算があるので、その予算に、頼れば良いということです。まあ、ただ、こうやってですね、外注に頼るといってもですね、やはり、発注した先の方と、の対応もしなきゃいけなくて、負担は、まあ、軽減はするけども、ゼロにはならないし、軽減といっても、かなりな、ウェイトは残ると。いうのは、間違いないかと思います。はい。ということで、まあ、開発については、まあですね、まあ、今述べてきたような、話が、ありました。今、まあ、以上なんですけれども、ちょっと、まあ、息抜きにですね、研究の話を少しだけさせてください。
今のですね、モジラスの一番最初の開発で、まあ、慣れ着の頃ですね、に、研究テーマとして、サイエンスのテーマとして何をやるかというので、ポストクが最初3人いたんですけれども、量子系と、小さな系のシミュレーションと、バカでかい系のシミュレーション、どれやりたいっていうふうな、話がありまして、まあ、量子系は、候補者がもう別にいたんで、小さなのと大きなのどっちやりたいかって言われたので、まあ、他の人は、大きなのをやりたいと。まあ、先ほどの岩橋さんですけれども、岩橋さんが、まあ、ウイルスの、先駆けですね。いろいろ研究の準備をされました。で、まあ、私は、小さな系で、いいですというか、まあ、何でもいいですということで、実際は残ったんですけれども、それの対象に最初に対象したのが、ミセルといいまして、ここにある、海面活性剤ですね。疎水器、油が好きなグループと、浸水器、水が好きなグループを化学結合でつないだような分子ですけれども、このシミュレーションをしました。これは、この溶液の中に、水の中に入れますと、まあ、構造を作るわけですよね。小さなものはミセル。で、人間の細胞の、膜、細胞膜ですね。ああいった生体膜も、こういった形のタイプの分子でできています。で、これを、水の中にバッとばらまいたときに、配合します。ちょっとその配合のシミュレーションをお示しします。わーっとこう、あっという間に固まって、で、ここでは、この、二塊ですね。おおむね二塊ぐらいまで、進みました。これだけ、これでも100ナノセカンドぐらいかかってるんですけれども、それを、示したのが、この右側の図ですね。100ナノぐらい流すと、これ、何本も計算流しましたっていうので、縦軸はその固まってる塊の集まった分子の数ですね。で最初は、ばらけてるんですけど、その中の一番大きな塊の、固まった数をですね、プロットしてます。で、何色かって何個か流したんですけども、この、水の好きな浸水器の部分にですね、チャージを持った、硫酸なんですけど、硫酸の形を持ったやつがありますと、配合は最後までしないですね。この点々が、実験で知られている配合数です。で、チャージを持っているやつは最後まで配合しないと。で、チャージを持ってないやつ、これはエーテルですね。エーテル型のやつですね。ポリエチレングリコールの、まあ、エチレングリコールがくっついたやつが、浸水器になってるんですけども、これだと、まあ、実験で言われているところまであっという間にくっつくんですけども、この、端っこにチャージがあると、実験とは合わないところで察知してしまうというような結果が出まして、なんだろうかというようなことで、まあ、結論から言いますと、表面にですね、まあ、電荷を帯びているので、最後の最後で大きな一塊になるときに、その電荷の反発があるんではないかというように、まあ考えまして、じゃあ、この、一塊になる直前の、まあまあ大きくなったやつを2個用意して、近づけたらどういう風になるのかなっていうことで、その、この近づけた時のですね、その反発力ですね、をシミュレーションで、計算しました。ちょっと先に結果をお示しますと、これが、点が、プロットが、その計算値で、計算値です。やはりその近づけていくと横軸距離で縦軸はまあ、反発力なんですけども、反発力が近づけていくと、働くと。この4っていうのが、まあ、表面がもうすぐ接しますよっていう、距離なんですけども、反発力が働いていると。で、ちなみに、これは、電気二重層といって、まあ、この表面に、チャージが分極するわけですね。で、その分極して、電気二重層を作ったときに、求められる、静電積力っていうのが、簡単な理論で与えられています。これはデバイヒューケル理論を、ちょっと拡張したような理論なんですけども、その理論と、まあ、きれいによく合ってるなというふうな結果です。で、まあ、このくっつくっていうのは電気二重層の理論で大体説明できるんだなと分かって、じゃあこの反発力っていうのはそのどの程度大きいのかと。シミュレーションで、100ナノ流してもくっつかないぐらい大きいのかどうかっていうので、実際にこの、高さですね。反発力の大きさを、ちょっと評価してみました。どうやって評価するかと言いますと、ちょっとすいません。あ、これちょっと違う話になっちゃいましたね。評価したのは、まあ、この2個の塊が、30個の分子が固まっているのが2つあって、それが60個になるのを見たいんですけども、60個になるような、化学反応ですね。
と捉えて、化学反応の反応速度乗数っていうのを、求めることが、できます。先ほどの、この積力ですね、積力を使って評価するような、まあ、これも簡単な理論なんですけども、ありまして、その、理論に従って、評価し直しますと、まあ、なんか、28マイクロセカンドぐらいないと、この山乗り越えられませんよっていうふうな、結果が出たんですよね。で、どうも、まあ、このシミュレーション最初にやってたのは、たかだか100ナノセカンドですんで、数十倍まだ流さないと、くっつかないという、ことでした。まあ、こういったのが、こういったですね、シミュレーションを、モジラスを開発して行った研究において、結果として、まあ、出すことができました。まあ、本当に、じゃあこの山を越えたところの初期配置から計算したら本当にその後ちゃんと丸くなるのかなっていうのをチェックしたのがこの動画で、むにゅむにゅむにゅっとこう近づいてきて、でやっぱりちゃんとくっついたら丸くなるんだなというのは一応確認できています。まあ、こんなことをやってました。はい、では話戻りまして、モジラスの今度は公開ですね。公開についてなんですけれども、先ほど申しましたように、2013年の、9月24日に、早く公開しなさいという圧力もありまして、公開をいたしました。で、まあ、ウェブサイトをですね、立ち上げて、バージョンが上がるたびにそのバージョンをアップした、情報なんかを、最初の入り口のページのところに示したりもしています。で、その情報公開のホームページの、まあ、経緯がこちらに示されてますけど、下から上に行くと新しくなります。2013年にまず、バージョン、0.9.0 ベータがアップロードされまして、で、その後、まあ最初に何でもかんでも一気に全部用意するの難しいですので、徐々にコンテンツが出てくるわけですけれども、まずは、リファレンスマニュアル、そして、まあ、サンプルインプットなんかもどんどん更新していくというようなことを行っています。ドキュメントも、どんどん足されていくような形です。で、後で少し触れるかと思いますけども、まあ、モジラス結構モジラス独自のインプット、アウトプットを用意しているので、あんまりその互換性がないと、なんですか、離れ小島になってしまいますんで、そうならないように、他のソフトでもモジラスの結果が、解析できたりするようにということで、出力のですね、フォーマットも新しいものをつけたり、しています。そういった形で、どんどんと少しずつですけれども、改良されて、いいものになっていると思います。まあ、ドキュメントも今述べましたように、一気にはできませんので、徐々にアップデートして、チュートリアルとかリファレンスマニュアルは、徐々に充実してきております。まあ、スライドなんかも、あるということですね。で、ライセンスなんですけれども、この講義でですね、五十嵐先生に講義いただきましたけれども、まあ、様々なライセンスがある中で、あまり、やめた方がいいという類の、ライセンスになってしまいますかもしれませんけれども、まあ、独自ライセンスです。で、モジラスライセンスとなってまして、まあ、ユーザーの登録はいいと思います。ソースバイナリーの再配布は、まあ、禁止と。で、文献については、まあ、引用し、この文献を引用してくださいというモジラスの、論文が、まあ、示されています。これを引用してくださいということです。で、まあ、よくですね、ベンチマークだけして、いろんなソフトのベンチマークだけして論文にしているのもありますけれども、そういったことはしないでねというのがありまして、あと、まあ、まあ、改変したコードが出てきましたら、それを、このモジラスの方の本体の方に、まあ、フィードバックしてくださいよというような、ことが謳われています。まあ、詳細については、ダウンロードした、
ソースの中に記述がありますので、そちらをご参照ください。で、まあ、これまでの、モジラスのダウンロード数なんですけれども、これは去年の12月の、段階での数字なんですけれども、この程度です。このくらいの数となっています。まだまだ今、これまでに示されている他の、素晴らしい数に比べると、まだまだこれからなんですけれども、一応こういうですね、見ていただいているなというようなことはわかるかと思います。で、モジラスの、本体って書いてますけど、これがまあ先ほどのホームページから、落とせる標準的なモジラスですね。この他に、モジラスミニという、のが、あります。これはミニアプリを、作りなさいっていうのがありました。評価、あれですね、マシンの、評価するためのソフトですけれども、その、ミニアプリですね。これは必要最小限の、機能だけを残したモジラスということになりますけども、こちらについても、少し、ダウンロードしていただいてまして、これは、まあ、聞いたところによりますと、これまでのそのですね、既存の MD のミニアプリっていうのは、その短距離力の MD のものが、まあ、多かったそうです。で、長距離力まで考慮したものっていうのが、まあ、少ない中で、これは長距離力と短距離力は、随分その経路が違いますので、違う部分もありますので、その長距離力の、込みの、ミニアプリというか、こういう評価ソフトという意味で、重宝しているというふうに、伺っています。で、ちょっとこれはまあ、ちょっと細かくて見ていただくためじゃないような感じなんですけども、まあ、これいろいろネットで、検索かけますと、出てくるんですけれども、まあ、引用してくれている論文ですね、見ますと、例えばその理研の、グループで開発してます、杉田先生のグループで開発してます、ジェネシス、MD ソフトのジェネシスなんかでも引用していただいてて、まあ、ありがたいわけですけれども、その他にも、アントンですね、アントンという例の、バカみたいに速い専用計算機、MD 専用計算機の、論文でもですね、引用していただいてて、まあ、一応、目には留めていただいているんだなということが、わかります。まあ、従来、アントンはその小さな系、長並列でバカでかい系をやるというタイプではなくて、専用計算機で、まあ、数万原子ぐらいのシミュレーションをやるというのが、まあ、当初のアントンのテリトリーだったんですけども、アントンもですね、アントン2となって、対象となる粒子数がですね、かなり大きくなってます。もうその、モジラスが得意だったっていうところに、足をかけようとしているような状況で、でかつ、まあ、非常に速いという、まあ、驚異的なソフトなんですけれども、まあ、モジラスもですね、これから、アントンが成し得ない大きな件については負けませんよというようなところは、やっぱり守っていかなきゃいけないのかなというふうには思います。まあ、このようにですね、一応、他のグループも、我々を、まあ、モニターしてくれているということがわかります。はい。で、また、すぐにまた例になるんですけども、これが最後の例で、例というのは計算例で、また動画をお示ししたいと思うんですけども、今度は、K で、K スパコンで、計算を行いました、ウイルスカプシドの大規模 MD ですね。今示し、ここで後で示しますのは650万原子系なんですけれども、この他にも1000万原子系のシミュレーションなんかも行っています。で、ウイルスです。ウイルスのカプシドっていうのは外側の殻の部分ですけども、殻の部分だけ、まあ、取ってきて計算して、中の、遺伝子情報は、遺伝子は入ってません。RNA は入ってないです。で、K コンピューターで、200ナノセカンドっていうのは、まあ、MD ではまあまあ長い方だと思うんですけども、まあ、そこそこ長い計算をしてます。で、まあ、おそらく、ウイルス1匹を丸ごとシミュレーションした中で、200ナノっていうのは、まあ、最長なんではないでしょうか。で、まあ、少しだけウイルスの話を、説明しておきたいと思うんですけども、まあ、ウイルスっていうのは、こんな感じで硬い、まあ、線二重面体構造
取ってます。これはポリオウイルスですね、小児麻痺ウイルスで、線維面体の構造を取ってて、それがこう、なんですかね、こうなんか綺麗に並んでる様子が、電球の写真でしょうかに、あります。で、まあ、このくらいの毛をやろうと思いますと、まあ、1000万毛のオーダーになってしまいますので、ケースバコンが不可欠ということです。まあ、そもそもウイルスというのは線維面体と言いましたけども、この右側のこの水色の図を見ていただきます と、この線維面体の1個の面、三角形ありますよね、赤の、丸で囲まれた。この三角形の中にさらに、3枚のですね、部品があります。この、3枚の部品が3つ合わさって、二次面体の1個の面を作っているということで、1個の部品は60分の1なんですね。60分の1の部品が、まあ、60個合わさって1個のウイルスを作っていると。そんな様子です。で、これに、さらに周りに水分子をですね、並べてシミュレーションしようと思いますと、だいたいこの左のスナップショットありますけども、650万から1000万ぐらいになると。1000万と言っているのは、実は、レセプターと書いてますけども、これ細胞の表面にある、まあ、タンパク質ですね。で、細胞の表面で、これが、まあ、プラプラと、揺れてるわけですけども、これが、ウイルスをガシンとくっついてしまうと。そうすると、感染ということになるんですけども、その、感染、レセプターも込みのシミュレーションとなりますと、1000万原子となります。で、この1000万原子の、原子系、650万1000万原子系の、シミュレーションを、溶液ですんで、周期境界条件をかけて、長距離相互作用、クーロン相互作用も、真面目に、計算すると。で、何百ナノのシミュレーションをやろうと思いますが、現実的にやろうと思いますと、1ステップは、まあ、ミリ秒オーダーで、終わらなきゃいけない。という、こういう、ところから、モジラスのですね、目標となる性能が定まってまいりました。で、まあ、実際には、まあ、そのシミュレーションを行えたわけなんですけれども、ちょっと、それをお示しします。これがそのシミュレーションで、水は今示しておりません。で、これも実は MD やってて、中では原子が動いてるんですが、これはチューブ型に表現してまして、原子一個一個が見えないんですけれども、チューブが近づいていきますと、ピクピク動いてですね、MD シミュレーションになってるというのが分かっていただけるかと思います。これはですね、4色の色分けがなされてまして、4種類のタンパク質が、固まってですね、先ほどの60分の1の1個のパーツができてます。で、4種類の色分けしてて、上から見ますと3種類しか見えませんけど、裏側に1個貼り付いてます。内側ですね。で、こうなんかビクビク動いてるのが見えますけども。で、ですね、いくつか、回転対称性を持つ、回転対称軸がありまして、その軸上には、また回転対称軸のところはその、まあ、穴が開いてるんですね。穴が開いてて、その穴の部分を通って、水のですね、出入りが、ウイルスの内外で起こると。で、まあ、そういう水の出入りがですね、活発に、具体的には1ナノセカンドに9個ほどの水が、出入りするんですけども、まあ、1ナノセカンドという時間は、人間の時点数からすると、まあ、はるかに、短い時点数で、そのくらい9個しか出入りしなくても、この中のですね、ウイルスの中の水の出入りが完全に起こるためには、まあ、マイクロ秒あれば十分であると。マイクロ秒オーダーで、水が入れ替わると、全部入れ替わるというのが、分かっております。これ今、回転軸に沿って中に入りました。中に入りますと、こんな感じで、外から見たら見えなかった、薄い、まあ、黄色というんですかね、黄色っぽいのがありますけども、それが、まあ、4番目の、タンパク質です。で、4種類のタンパク質が、こう、きれいにですね、うまいこと、結合して、ウイルスを構成していると。で、先ほど入ったのは3回回転対称軸なんですけど、今、5回回転対称軸から、外に飛び出しまして、ウイルスの外側に、出てまいりました。はい。ちなみに、レセプターっていうのは、この5回回転対象で、このちょっと茶色っぽく見えてるのの、ふもとんですね。そのレセプターがガシンとくっつくキャニオンという部分が、ございまして、そこに、くっつくと。まあ、なんか綺麗な、星印になってるのが、5回回転対象軸、1、2、3、4、5の星印になってるのがわかるかと思いますけど、まあ、これが、ウイルスの、動画となります。まあ、こういった研究が、
ですね、軽コンピューターをの力を借りて、やっと、行うことができたということになります。次にですね、普及、ユーザーサポートについて、これまでモジラスで行ってきたことを、述べたいと思います。まずですね、モジラスの普及に、際しましては、マテリアプスの、を、その、なんですかね、宣伝の一つの、入り口に、させていただいてます。ここに登録されておりまして、モジラスも登録されておりまして、これまでにですね、理研神戸で、ハンズオンをですね、2回、させていただいており、その、一つについてはですね、その、ウェブ講習会というふうなことで用いた、スライド、安藤さんがこれを担当されるわけですけれども、そのスライドがですね、ウェブ上で、見れるようになってて、モジラスの、なんですかね、利用するときの一つの、アプローチに、なっております。まあ、その他に、これが、普及につながっているのかどうかはちょ直接的ではないですけども、CMS のところ、今まさに現在ここでやっている内容なんかも、普及の一つの、なんですか、入り口、普及の活動の一つになっているようにも思います。で、まあ、これまでにですね、このモジラスっていうのを、積極的に導入してくださった、ところ、あるいは共同研究を、進めていただいているところ、ちょっと具体的な名前は、出していいところばかりじゃないかもしれませんので、伏せますけれども、まあ、産業の方ですと、製薬会社ですね、これは大日本住友で、実際に、薬品の開発に、シミュレーションを活用していただいてます。あれですね、タンパク質とリガンド薬の結合安定性評価を、GNL 計算を用いて行っているというような、そういうのに利用していただいてまして、ここら辺はもうマスコミにも出てる話なので問題ないかと思います。その他、自動車メーカー、あるいは、カーエアコン大手ともう一つしかないですけども、なんかも、関わりがあります。あと、やはり、化学品メーカーですね、が、皆さん、興味を持っていただいておりまして、高分子に関係するところも、あるいは、先ほどミセルのような界面活性剤ですね、に、興味を持たれているところ、あるいは、高分子もそうですけども、分離膜ですね、なんかを、手掛けておられるところなど、いろんなところがですね、利用したいということで、仕事を一緒にするような形になっています。その他、大学ですと、同じ名古屋大学の中でも、岡本先生のグループは、レプリカ交換の、やはり、総本山の一つだと思います、総本山だと思いますので、レプリカ交換に、交換法と結合させて、モジラスを、を利用したいというようなことで、プログラムを、結合したようなものをですね、実際に、できておりますけれども、あります。その他、ちょっと飛びますけれども、阪大の松林先生のグループですと、このエルモッド、GNL 計算をするための、ツールですね。これを、モジラスと、リンクさせるというような話もありますし、あと、実際に、研究成果を出している、研究のために利用してくれているところとしましては、岡山大の田中先生のところ、この前も、矢ヶ崎さんが発表されてましたけれども、クラスレートハイドレットの、大規模 MD を、行っておられます。で、その他にも、金沢大学のグループでも、タンパクのシミュレーションなんかを、に利用されている。あるいは、これは明治大と書いてるのは、これは医学部の先生なんで、実際にシミュレーションをしているのは、明大のこちらのグループになるんですけれども、共同研究が進んでいたりということで、産学の、ユーザーが、増えつつあるという状況です。まだまだ、規模は小さいですけれども、これから、こういったのを増やしていって、
増やしていけばいいのかなというふうに思っています。でやはりですね、その、モジュラスはまあこれからまだ発展途上だと思うんですけども、実際には同業のですね、ソフトで、人気のあるソフトが、まあ、いくつかあるわけです。でまあそういったのが、そういったのと、まあ、何が違うのかなと、まあ、もちろん歴史も違いますし、今の形としては現状では全然違うっていうかですね、なかなか追いつくのが大変なんですけれども、どういったところが優れているかというようなことで少し考えてみますと、まあ、ソフトっていうのは当然皆さんも経験あると思いますけども、あまりたくさん学びたくないですよね。やはり習得するのにすごい、労力がかかりますので、ソフトを習得するその忍耐をですねあまりかけたくないということで、普通ユーザーは、まあ、できるだけ1個のソフトで何でもできたら嬉しいなと思うわけです。で、その時にですね、そのソフトを導入する時に、まあ、簡単に入手できて簡単にインストールでこけたらもう使うのやめようというぐらいのもんだと思います。で、利用制限が緩いと、なんかいろいろと制限があって、なんか自分がその対象じゃないとなると、利用できないとなると、後々分かると困るんで、まあできる限りその制限も緩くて、で、まあここが一番重要ですけども、計算手法ですね。いろんな、例えば MD だったら、いろんなアンサンブルとか、いろんなポテンシャルが使えるとか、いった、そういったその計算手法の多様性、あるいは、解析ですね、こんな計算、自由エネルギーが計算できるとか、同型分布関数とか、拡散係数とか、断線率とか、もういろんなものが、一発計算流したら、MD 流したら、後で解析なんとでもできるというようなのがあると、やっぱり嬉しいですよね。そういったのが、もう解析ツールがたくさんついてたら、やはり人気があると思います。当たり前ですけども、計算で出てきた精度がですね、信頼性が、なかったら、論文にできませんので、精度、信頼性が高い、精度が高いというのも当然重要になってきます。それと一回ですねソフトを導入したら新しいのにできるだけ移りたくない、そのソフトをやっぱりこうしゃぶり尽くしたいところがあると思うんですね。どんどん新しい手法が、論文の上で提案された、それがどんどん実装されるってなると嬉しいかと思います。そういった、新規手法のに対してこう、どんどん手を広げているソフトっていうのは嬉しいですよね。あとそれと分かんないことがあると、まあ、ネットで調べたり、あるいはフォーラムを覗いたりとかですね、するわけですけども、そういった情報源が豊富なことっていうのも重要だと思います。例えば、グロマックスとかですねになってきますと、グロマックスの、ウェブのみならず、あちらこちらでですね、私はこうやってグロマックスを導入した、私はこうやってグロマックスの、で MD を流しているって言ったですね、そのチュートリアル的なことを勝手に自分のサイトで紹介してくれているのなんかはありますけども、ああいったのがありますと非常にありがたい。自分と大体同じトラブルを皆さん起こしてますので、そういったところを頼りにですね、皆さんソフトを導入していると思うんですね、利用していると思うんですね。そういったサイトが、たくさんあればあるほどおそらく利用者も、増えるんだろうなと思います。まあそういったところばかりに頼りにしていると、裾野が広がりませんので、もちろんその、本家本元のチュートリアルマニュアルが充実しているということも重要だと思います。で、もう一つ重要なのが、入力ですね。これも当たり前ですけども、シミュレーションを流す前にですね、入力データの作成に四苦八苦して、もうそれでなんかこう疲れてしまうというのは、これ、まあ、実はあってはいけないですけども、非常によくあるというか、まあ、これがまあ MD の場合普通で、だいたい入力に、なんすかね、精神力のかなりを持っていかれて、で、もう計算が流れたらだいたいなんかもう済んだ気分になるというのがまあ多いですけども、こういった入力が、容易にできるというのが非常に重要です。まあ、今はそのこう入力作成ツールもだんだん、世の中充実してきまして、優勝無償問わずですね、いいものがどんどん出てきているというのが現状ですので、まあ、昔ほどではないですけども、入力には労力をかけたくないものです。で、あと、実際にですね、論文になって研究例が、まあ、あまり豊富だと研究にならないんですけども、研究例があるというような、場合
ですと、まあ、安心して手が出せる。あまりその最先端の研究という意味ではこれは良くないんですけれども、特に応用研究ですねとかになってくると、誰かが先鞭つけてくれていたら、まあ嬉しいわけですね。安心して、使い始められるというところがあろうかと思います。で、まあ最先端の研究者は こういった上の状況だけでは、満足できなくて、やはりその自分が開発した方法論なんかをですね反映させたいわけです。すなわち、プログラムをですね改変できるというのも、重要になると思います。書き換えてそれを、それで論文が書けるというような、そのまず書き換えられるという可読性ですね。もう一つは、ライセンス的に問題ないといったようなことが保証されているというのも、やはり重要になってくるかと思います。で、まあここで余談になるんですけれども、私実験もやってた時期がありますんで、まあ、実験は NMR ですね、核実共鳴の実験を、やっておりました。で、いろんな、まあ、実験にかからせていただいたことがあるんですけれども、まあ、NMR っていうマシンがですね、ツールが、まあ、非常にすごいなと、思うことがたびたびありまして、これ、まあ、右に、写真があるんですけども、こんな、なんか、小さなって言っては、まあ、大きさで言うと何でしょうね。これはゴリラ1匹ぐらいですかね。まあ、ちょっとごっつい冷蔵庫みたいな感じなんですけども、まあ、そのくらいの、ものです。もちろんその大きいのはもう少し大きいのありますけども、これはまあ、標準的な NMR の機械ですね。まあ、これ実際に自分がいじってたやつなんですけども、これでですね、その分子の、例えば合成してきた分子がどういう化学種なのか、その、化学種、どういうその、分子式になるのかっていうのがまずわかります。で、さらに、その分子が、どの程度のスピードで、拡散してるのか、その拡散係数を求める、そういうダイナミックな情報とかですね、あるいは、化学反応をしてたり、あるいは、コンフォーメーションを変えたり、構造変化とかしてたりするとですね、その、コンフォーメーションの変化の自定数とか、化学反応の反応速度乗数なんかも、求まるんですね。ですので、それが、その、普通は、まあ、NMR というのは、一番標準的なのはプロトンですけれども、ターゲットプロトンだけじゃなくて、まあ、他の、核でも、求めることができる。まあ、もちろん、その、ある程度の、濃度がないと、個数がないと、信号が拾えないですけども、まあ、基本的に、核磁気があれば、その核は測定できるわけで、そういった意味で、ターゲットの、原子核も問わない。むしろいろいろあるので、一つの分子でも核を変えていろんな情報を出すことができたりするわけですね。で、さらにいいのは、そのサンプルの制限も少ないと。固体でもいいし、液体でも、あるいは、ガラスでも超臨界流体でも、測れますし、液体、溶液だったら、中にタンパク質が入っててもいいし、他の、脂質とかでも何でも、求めますね。その状態を、その、非侵襲に、生の状態で、測定できると。これがたった一つの、まあ、機械で、できるわけですね。だから、この測定法を一つマスターしてたら、いろんな、こう、多方面の情報が、得られて、まあ、非常に、その、なんですかね、総合的な知見も得られますし、非常に、まあ、優れたツールだと思うんですね。でいて、非常に、その、シグナルの感度ですね、がいいと。シグナルがオーバーラップして何が何だかわけわかんないというようなことがあまり起こらないので、起こることもありますけども、いろいろ避ける手もありますので、感度もいいということで、やっぱり NMR のファンというのは多いと思うんですよね。で、同じように、やはりソフトも、一つで、いろんな使い方ができるというようなのが、好まれると思うんですよね。ですんで、そういったですね、機能の拡張っていうのは、ソフトにおいては非常にまあ重要なんじゃないかな、というふうに考えています。今、こういうことをですね、述べると、まあ、ちょっと、自分の首を絞めることになるんですけども、まあ、モジラスは、そういった点ではまだまだ発展途上だな、と思っております。やはり、皆さんがですね、パッと使うときに、どうやって使うのかなっていうエグザンプルがたくさんあればいいんですけども、まだまだ少ないと。これは
問題、そういった問題がありまして、ただそのエグザンプルをですね、いきなり最初からそれだけを、それを増やすためだけに、頑張っても、無駄が多いですので、これは、こういったのはその研究と並行して、研究の成果として得られたものを、エグザンプルとしていけばいいのではないかなというふうには、思っております。あと、インストールでですね、なかなかインストールがうまくいかないというふうな話も、たまに伺います。これはですね、これからいろんなマシンを利用していく中で、これも実際に利用して、利用する中で、対応できる、マシンをどんどん増やしていく、こけないような、準備をモジュラスの中でしていくというふうなことも必要なのかなというふうには思っています。あとですね、データの互換性については、モジュラスの開発の経緯からも、分かっていただけると思うんですけども、プロジェクトがあって独自に開発してきたもんですんで、他のソフトとの、データの互換性についてはあまり、意識を、問題意識はあったんですけども、あまり積極的には途中やってこなかったですね。で、最近、一通りモジュラスも完成したので、そういった互換性を上げるっていうような努力も、行っているところです。で、イグニションというのは早い段階ではあったんですけども、これ互換性という意味ではありません。なかったです。あんまりなかったです。で、他のですね、グロマックス、ナムディみたいなソフトと、互換性のあるツールを、VMD ですね、可視化ソフト VMD のプラグインとして用意するというようなことを、やってきております。で、解析ツールが少ないってありますけれども、計算結果の解析ツールは少ない、これが多いとみんな喜んで使ってくれるわけですけども、これも、これからですね、研究で得られたものをどんどん反映させていくと。あと、入力の作成ですね。これちょっとこの上の、変換ツールとも関係しますけども、これも、その、VMD のプラグインを、活かしつつ、で、これまでの、研究で得られたものもどんどんこうエントリーしていくというふうな形になります。これはエグザンプルが少ないというのと似てますけれども、いずれにしてもそのこれだけのためにやるというよりも研究で出たものをどんどんストックしていくというようなことで、二度手間というかですね、そういったことをやっぱり避けないといけないかなというふうには思っています。で、あと分からないことがあった時の情報入手源ですね。これが、なかなかホームページのフォーラムはまだ、なんですかね、産声が上がったばっかりで、まだまだっていうふうな感じです。問い合わせ先としましては、コンタクトっていうのがホームページにありますんで、そちらを見ていただく、そちらにコンタクトしていただくと。あるいは、将来的にはですね、その、YouTube なんかで、動くまでのところを、配信というか、発信できればいいかなというふうには思ってます。で、現状ではですね、単に、優れたソフトがいろいろありまして、なかなか厳しい側面もあります。計算環境によってはやっぱり遅れを取っているところもあります。特に小さな計算環境では、モジュラスの利点というのはあまり出てこないので、長並列ですね、に、その特化して優れているっていうような面をですね、アピールして、この面がですね、失われないような、維持発展っていうのがこれから求められるのではないかなと、やっていかなきゃいけないのではないかなというふうに思っています。で、モジュラスとかですね、イグニションをついでに示してますけども、こういった方がその窓口になってます。安藤さんには直接メールしないでねっていうことだそうです。フォーラムがありますので、そっちに行くと投げると安藤さんのところにも行くようになっていると思いますので、こちらによろしくお願いします。で、今後の取り組みを、少し話しさせていただいて、終わりにさせていただきたいんですけれども、今後の取り組みとしましては、まずいろんな拡張したのは当然そのウェブサイトで公開していくっていうのは当然なんですけれども、具体的に、モジュラス、まだまだ、機能が足りません。充実させていきたいなと。皆さん、安藤さん中心に、頑張っておられますけども、僕も頑張っていかなきゃいけないんですけども、まずはですね、
まあ、圧力テンソルですね。圧力の整数圧ですね。等方的な圧力は計算が入って、計算結果を入ってくれているんですけども、圧力テンソルについては、これまで、まあ、諸事情あって求めていませんでした。で、こういうのを、実装していくというようなことが、目標、近い目標に、あります。で、これを、利用しますと、平行六面体セルですね。基本セルが平行六面体のパレロラーマン法ですね。が使えます。これによって、その結晶のような、あるいは、脂質膜のような違法性のある、圧力的に違法性のあるような、アンサンブルですね。も、シミュレーションが可能になります。こういったのを、実装していくということですね。ウイルスは、立方体でよかったんですけれども、立方体直方体は問題ないんですけども、この斜方セルの方に、まで拡張するというのが、まあ、近々の目標です。また、その計算の、高速化の観点からは、演算のホットスポットであります、粒子対の計算、P2P ですね。粒子対の、相互作用計算。それと、FMM の中で現れてきます、マルチポールから、ローカルエクスパンジョンに変換する M2L 変換の部分ですね。これが、まあ、ホットスポットになっているわけですけども、これらを、高速化すると。で、まあ、K 以降になりますと、これも今までの 8コアじゃなくなって、メニコア化が進みますので、こういったメニコア化に、向けた、まあ、並列化の、なんですかね、アップデートですね。で、あと、まあ、できるだけ効率よく計算するために、演算のベクトル値を長くして、で、まあ、シムドにも対応したような、コード開発ということで、これにつきましては、DHPCN 課題として、今年度ですね、分子動力学計算ソフトウェア、モジラスのメニコアアーキテクチャ対応並列化に関する研究ということで、採択されてまして、プロジェクトが、進んでおります。こういった、のを利用させていただきながら、モジラスは、まあ、改良を重ねていると。で、まあ、FX10 から、FX100、そして、まあ、Xenon5 とかですね、まあ、ポスト T2K のクラスターですか、こういったものに、拡張していくというようなことを、進めております。で、まあ、ここには、一つ一つは示しませんでしたけれども、他にもですね、粒子対のさらなる、高速化の、より効率的なアルゴリズムの、採用であるとか、FMM もですね、かなり、まあ、制限の多い中で今使ってますので、まあ、種子の制限をですね、外すような拡張をですね、現在、まあ、進めている、まあ、アンダーグラウンドですけども、進めているところですね。そういうのは、完成し次第、また、ウェブサイトなど、あるいは学会などで、報告してですね、皆さんに使っていただけるような努力を続けていきたいと思います。まとめとしまして、まあ、モジュラスは2013年に公開が、なされました。で、まあ、少しずつですけれども、皆さんに使っていただけるように、なってまいりました。並列化、特に超並列に、まあ、向いているという、この特徴をですね、維持させてですね、これからもユーザーを、増やしていければなというふうに、考えています。で、まあ、その開発の経緯の中では、最初にお話ししましたように、外注を、行いました。まあ、これまでの、この講義では外注の話があまりなかったと、まあ、少しありましたけども、発注者側の話はあまりなかったかと思いますので、まあ、そういうことについて触れましたけれども、まあ、これからですね、いつまでも、こういう形では、できない。あるいは、これで、外注だけですと、やはり、制限というかですね、限界がありますので、これから、協力者に、どんどん、コントリビュートしてもらってですね、で、よりいいソフトに発展できるようにと考えています。で、まあ、ホームページ、学会、あるいは共同研究などを進めてですね、皆さんに知っていただくという活動を、行っていきたいと思いますし、また、他のソフトとやはり連携もしてですね、機能拡充、拡充を、図っていきたいというふうに考えています。以上ですね、2週にわたって、お話を、お聞きいただいたんですけれども、私の担当分につきましては、これで、おしまいとさせていただきたいと思います。ありがとうございました。
はい、牛井先生どうもありがとうございました。